ご利用くださいましてありがとうございます。1番線には21時10分発千葉行きの列車到着をしております。お乗り遅れ、お忘れ物なさいませんよう支度してお待ちください。ご乗車ありがとうございます。旭に到着です。電車が参ります。危ないですから黄色い点字